문에 갖다 주나요? तुम्हाराしないよ、子供殺したい。バカ野郎。子供殺したい。だからこそ、ファミリーの中に人を殺しちゃうとどういう気持ちになるんですか。こっちはもうあるけど、人間どこでもあるでしょ。人間どこでも同じだよ。子供殺したい。この気持ちを返せるんだから。アレクサ、アレクサ、ほら、おい、ちょっと待ってて。ちょっと待ってよ。この気持ち当たり前だよ。いい顔してほら。なんでそんな来てんだよ。おい、よく見て。そんな来たら問題あったんじゃねえよ。発表しろ、この野郎。ほら、戦争やるなら発表しろ。車までプロって。やるだろ。この野郎。यार बाहर क्यों आए ओ यार कोई नहीं बाहर आके मुंह नहीं खाता